今回はお盆にインドネシア旅行に行った様子を Vlog にしてみました。5年ぶりのインドネシアだったので、奮発してガルーダインドネシア航空を使用しました。搭乗時間までクレジットカードラウンジで休憩して搭乗口に向かっていきます。思ったよりガルーダは搭乗口まで遠くて驚いたんですけれども、たくさん飛行機が見れたので大満足でした。すごい羽田空港広くて綺麗です。飛行機に乗る前はいつもとってもワクワクした気持ちで、今回はまずジャカルタに向かって、次の日バリに行くようなスケジュールでした。乗った飛行機がなんとポケモンコラボしていて、ピカチュウがデザインされていて、席とかもすごい可愛かったです。ピカチュウがインドネシアのバティックを着ていました。いつもは LCC なので毛布や枕があったのがすごい嬉しかったです。さすがガルーダです。機内食はなんかジャパニーズって聞かれて、日本人って言われてるのかと思って日本食になっちゃったんですけど、美味しかったです。アイスも食べれて7時間8時間ぐらいでしたが、すごい満喫した空の旅でした。スカラノハッタ空港に着いた時は5時ぐらいでした。前よりちょっと綺麗になったような気がします。なんか緑色が増えていました。荷物受け取りを待って、近くのホテルを取っていたのでそちらに行きます。インドネシアは思ったより日本より暑くなかったです。カーチャーターに乗ってホテルに向かいました。ホテルは FM7 リゾートホテルジャカルタエアポートというところで、思ったよりもすごく綺麗でした。途中の街並みがザ・インドネシアって感じで、屋台もたくさんあったりして、ここで夜ご飯食べても美味しそうだなと思ったんですけど、ちょっと今回はやめておきました。2人で6000円ぐらいのホテルだったんですけど、本当に思ったより綺麗でびっくりしました。エアコンはガンガンについていて、なんならちょっと寒いぐらいでした。お風呂、バスタブはついてなかったんですけど、シャワーもついていて、アメニティも結構揃っていたので十分だったなという印象です。ちょっと今日はもう疲れていたので、ホテルのレストランで夜ご飯をとることにしました。早速インドネシア料理がいろいろあったので食べていきたいと思います。すごい何にするか悩んだんですけど、外バタウィとナシゴレンにしました。アボカドジュースは欠かせないなと思ってすぐ頼みました。インドネシアとかだとアボカドはフルーツの一つなので、こういう感じでジュースで飲めるのが嬉しいです。外バタウィのお肉が激辛でした。でも美味しかったです。2日目は朝3時ぐらいに用意をして4時前にはホテルを出発しました。空港近くのホテルにして本当に正解だったなと思いました。チェックインはすぐ終わったので朝ごはんを食べたいと思います。甘く炒めた豚肉とマッシュルームが乗った麺で、バクソっていう肉団子もついてました。久しぶりに食べてなんかちょっと感動しました。美味しかったです。搭乗ゲートを抜けていくんですけど、朝早すぎて全然人がいませんでした。ちょっとお土産とかもブラブラ見ながら、出発まで時間があるので暗いところで仮眠をとって寝ました。ようやく飛行機に乗れました。昨日よりも狭いけれども十分綺麗な飛行機でした。もうここからはインドネシア語ばかりで全然日本語がない世界だなと思いました。出発します。まさかジャカルタからバリはすごい1時間ぐらいで着くので、機内食がついてくるとは思わなくてびっくりしました。さっき食べたばかりですが食べました。このチョコレートもミント味ですごく美味しかったです。インドネシアのナッツはコブミカンの葉が入っていて独特な味なんですけど、
と癖があって美味しいです。空の旅を終えてあっという間にバリ島に到着しました。荷物を受け取ってからゴゼックというタクシーアプリを使ってビラに向かいました。結構そのゴゼックの集合場所が乗り場まで割と距離があったのでちょっと大変でした。なんかショッピングモールを突き抜けてその奥の駐車場があるところが待ち合わせ場所になってました。車に乗ってホテルへ向かいます。ホテルはウブドの少し北にあるビラで1時間半から2時間くらいかかりました。とても自然豊かな雰囲気のビラで、もう本当に森の中にあるビラっていう感じでした。すごい静かな雰囲気で、なんか生き物たちの鳴き声が聞こえてくるようなビラでした。で、ハネムーンで使用させていただきますとお伝えしたんですけど、そしたらベッドの上をハネムーン仕様にしてくださっていて、とっても可愛かったです。ウェルカムドリンクをいただいて、ココナッツジュースとドラゴンフルーツジュースをいただきました。早速ココナッツが飲めると思ってなかったので嬉しかったです。結構お水っぽいさっぱりした味わいで、一人で一杯飲むのは苦しかったです。ビラで休憩したら、近くのウブド市内へ向かって観光していきたいと思います。まず最初に、Google マップで目をつけていたマッサージ屋さんに行きました。インドネシアバリ島はマッサージがすごいお得なので、30分750円ぐらいでやってもらいました。お店の雰囲気も良くて指圧加減もちょうど良くて、すごい30分でしたが大満足でした。その後はウブド市内散策をしました。お盆でインドネシアの独立記念日が近いので、もうほんと街の至る所に国旗があって、赤色と白色のメラプティでとても可愛かったです。市場はこんな感じでたくさん、もう本当にたくさん商品が並んでいました。お土産とかもここだとザ・バリっぽいお土産が買えるかなと思うので、とってもおすすめです。結構たくさん5個入りとか10個入りとかで売ってる商品もあって、少しなんか値段交渉とかしたらお値引いてくれることもあります。観光客も多くてだいぶにぎわってましたね。機内食以降ご飯を食べていなかったので、バリ料理が食べられるお店、夜ご飯を食べに来ました。ワルンビアビアというお店です。日本語もあってすごい分かりやすくて、で値段も良心的だったので、日本人の観光客の方にとてもおすすめできるお店だなと思いました。バリ料理がいろいろあるのでぜひ頼みたいと思います。インドネシアのジャカルタとかだとビールはあまり売ってないんですけど、バリだと売っているのでビンタンビールを久しぶりに飲んでみようと思います。メニュー表が絵付きなのでよくわかんないメニューとかも絵を見て頼めるのがとてもいいなと思いました。もう思う存分バリ料理、インドネシア料理を堪能したいと思います。バリはバリヒンドゥーなのでお花とかがすごいたくさん添えられていて、とっても綺麗だし、なんかいい香りもします。早速ビンタンビールとスイカジュースが来ました。ビンタンビールは苦味が少なくて飲みやすいなと思っていて、ビールが苦手な人でもちょっと飲みやすいビールの方かなと思いました。スイカジュースあんまり飲んだことなかったんですけど、本当にスイカがそのまま液体になっている感じで美味しかったです。ナシチャンプルというもういろんなメニューが載ったものを頼みました。味付け辛いものもあるのでちょっと気をつけた方がいいかなと思うんですけど、全部美味しかったです。
で続いてテンペとサテはピーナッツソースの焼き鳥なんですけど、これも美味しかったです。お粥も頼みました。これは本当に優しい味付けなので、インドネシア料理結構香辛料強いんですけど、お腹に優しいなと思いました。バナナアイスとっても美味しかったです。たくさん食べてお腹いっぱいなので、ちょっと観光地をこの後も巡っていきます。と思ったんですけど、またなんか良さそうなマッサージ屋さんを見つけてしまって、結局入ることにしました。15分ぐらい待って1700円ぐらいで全身1時間のオイルマッサージが受けられました。ここが本当に良くて、一気に疲れも取れたので、ちょっとお得なのでぜひ皆さん行ってみてください。最後にカフェに寄って帰ろうと思います。チェーン店だと思うんですけど、雰囲気のいいカフェで、そんなに賑わっていなくて落ち着いた雰囲気のカフェでした。マンゴーソーダとチョコミルクにしました。美味しくて大満喫でした。おはようございます。今日はビラのモーニングからスタートです。パンケーキセットとオムレツセットを頼んだんですけど、すごいボリューミーな朝食でした。カットされたフルーツがとても美味しくて、やっぱりバリ島なのでフルーツが甘かったです。パパイヤ、スイカなども日本よりもとても甘かったです。でビラは雰囲気はとても良かったんですけれども、ちょっと私は虫がそんなに得意じゃなくて、でも夜結構虫たちがすごくて本当に野生味を感じましたちょっと怖かったなという印象です。なんかこういうちょっとよくわかんないなんか生き物がいたりしたのがちょっと怖かったのと、あとはお風呂がこんな感じでバスタブもあったんですけど、お風呂とちょっと洗面所とシャワーが全部外にあったので、結構夜トイレ行ったりするのが怖かったなという思い出でした。でもヴィラの人たちは優しかったので、とてもいい思い出になりました。今度ちょっとゴゼックが捕まらなかったので、グラブというタクシーでウブドに行きました。結構ビラが田舎にあったのでタクシーを呼ぶのも大変でした。今日はウブド市内のハーブ屋さんにやってきました。ナディスハーバルというお店です。で、今日は楽しみにしていたワークショップを実施します。インドネシアの伝統のハーブのジャム作りをしたいと思います。まずはじめにハーブティーをいただきました。そこからレッスンを受けたんですけど、ジャムだけじゃなくてボディオイルやスクラブなども一緒に作りました。なんと説明書が日本語でとてもありがたかったです。本当に自然のもので、トウモロコシとかアロエ、ウコンやタマリンドなどを使っていろいろ作っていきたいと思います。結構自然のものなので肌にも優しいなという印象でした。まずはボディスクラブから作っていきます。この石臼に材料を入れて混ぜていきます。なんかこの石臼はインドネシアだと辛い調味料のサンバル作る時に使うイメージだったので、こんなのにも使えるんだと思いました。結構実践型で植物の香りを嗅いだり触ったりしながらみんなで切ってやっていけたので楽しかったです。でこんな感じで潰していくんですけど、先生がとても上手で、私もちょっとやってみたんですけど下手くそでした。で作ったスクラブとかはすぐに体に塗っていただくっていうスタイルで面白かったです。で次はメインのジャム作りです。ミキサーに材料を入れてミキサーをかけて、その後火で温めるっていうような作り方をしていきます。でボディオイルは、鍋にお花とかをたくさん入れて、で、最後にココナッツオイルを入れて作りました。これもすごい面白かったです。でボディマスクはトウモロコシとアロエだけでできるっていうのでとっても驚きました。ジャムはこんな感じで出来上がりました。美味しかったです。で、ボディマスクとオイルもできました。
ボディオイルはすごい香りが立っていました。このパンダンの葉を使っているので、こんな感じで緑色の液体になっていて、色も綺麗でした。ボディマスクもこんな感じですぐ塗ってもらいました。面白いワークショップを終えた後にはお土産も買えたので、ここでリップだったりボディバームだったりを買っていきました。なんかオイルとかクリームとか種類が豊富だったので、お土産にとってもおすすめです。楽しい体験を終えた後はもうウブドを後にして、今日はアヤナリゾートへ向かいたいと思います。ウブドの市内はワクワクするものやインドネシアらしいものがたくさんあって、とても楽しかったです。で、この空港から見えてたなんか大きい建物がずっと気になっていて、動画をずっと回していたんですけど、後で調べたら神様がガルーダに乗っている時の姿の像ということで、観光スポットでした。アヤナリゾートに到着しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回はアヤナリゾートウルワツ寺院を回ります。バリの伝統のケチャダンス、猿のダンスだったり、楽しみにしていたモーニングビュッフェなどを Vlog にしてみました。そして、その次の日にはケンピンスキーバリにも泊まりに行ったので、その様子も後々上げていければなと思います。